乗ってる縁のギリギリのものを一番パワーが伝わります。日本 L ぐらいを押すってことですよね。そうですよね。あ、これちょっと左行き過ぎ。あ、もう少し右。あ、左。ああ。さすがにいいと思います。おお、ちょっと待って、これ取ったら袋もらえるんですか。もらえますよ。やった。これでかいのもらっていいんですか。どんなゲームセンターでも使えると思うんですけど、まずあれ肩に寄せて箱を立たせる、はい、これが有効です。まずは箱立たせることで、すげ、そもそもこの滑り止めにくっついている面積が置いてあるよりも薄いんで、大きい動きができるんですよね。確かに、その説明めっちゃわかりやすいわ。そもそも持ってる面積が違うじゃない、滑り止めに。その説明めっちゃいいっすね。で、これで一回箱を立たせます、はい、下重心の基本はここで立ちやすいんですよ、はい、であとはうまく右網に寄せて、はい、右網をこの傾斜にかけます、肘が、はいはいはい、で、左側にお、押しますか。こいつ悪いやつなんで。それで押してフィニッシュして。これ結構どの店も使えるんで、おすすめな技です。うまい。めちゃめちゃうまい今の。まあ、こんな感じで。これおすすめテクニックです。了解です。いろんなゲームセンターに使います。まあ、アームが大きいやつだと結構やりやすいイメージです。狙いとかってあるんですか。さっきの箱を立たせるやつやりたいです。ヤマトも決まりそうっすね。重心がへこたってるのが狙いやすいイメージあって。立て立て、あー、めっちゃいい形です。いい形ですけど、これこそ側面がいいですよね。側面でいい気がします。L アームなんで特に側面で全然回るとか。そこのあの角っすもんね、取るのって、はい、こんな感じ。あ、ねじれるからな、ねじれるからな。いや、ちょっといけないですけど、まあ、倒れる。頼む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 。じゃあ、まあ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 、普通にこれ眼寄せでいいんじゃないですかね。でも奥ねじれてバー停止して、あ、バークロス、でもいいんじゃないですかね。いけ、うん、あー、次これ右アーム寄せて、あ、いいんじゃないですか。上昇時にかける、これ滝で滝で散らかす。おお、これってもう隙間ないじゃないですか。いや、絶対左手前隙間なんですよ。あ、本当だ、隙間あるじゃん。右だな。頼む、パチッと、いけ、ありがとうございます。あ、どうした、キノコ、キノコ取り、あ、おー、うまい。真偽かもしれないですけど、でもキノコ狩りでした。大丈夫ですか今の。でもどうですかね、ちょっと怪しいですけど。怪しいですよね。まあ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 、食後集で検証。まずは奥ギリギリを、これは、もう一回じゃあ奥持ちスタイルでいきますか。持ちすぎない、持ちすぎない。あ、これもしかしたら、今の右の係めっちゃ良かったですね。縦だったら絶対落ちてましたね今。縦だったら落ちてましたね。めっちゃ落ちました。逆に斜めだったなんで持ちづらくなったじゃないですか。これを利用した方がいいですかね。斜めにすることで、うまい、なくなる。あー、怖いな、持っちゃう。まあでも多分もう右奥は持てないと思うんで、横だと持ちにくいっすよね。ですよね。で、この辺で持たずに、お、いいんじゃないですか。これもうまい、右足から斜めになった方があえて持たずに上がりやすいですね。かけ具合をもちろん右寄りにしてあげる。わかりました。かかりを甘くして早めに落ちるようにしてあげるといいかもしれません。どっちもします。脇ちゃったな。でもさっきよりは、うん、多分早く、球が持つと早く落ちるんで、向こうに倒れにくくなるっていうのはちょっとあるかな。頭を引っ張っていきます。そう、いい、そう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 。あ、いいっすね。あ、いいっすね。まだ奥使う。右使っ、奥か。なんか奥でいいかもしれないですね。限界で。黙るし。これでこっちに取られると思うんで。はい、よし、あ、うまい、ナイスです。おー。
言いますか、ストップ使って締める力で、はい、この締める力で、ナイスです。いやいや4本目の花、こういうのって隣のグミとかそうなんですけど、袋が絶対下がこうなんでしょう、はい、あの下になってて、はい、で上が開け口じゃないですか、はい、で重心が下になってることが多いんですよね。なんでこれもこちら下側が重い可能性が高いんで、はいはい、今右を寄せてこっち振ると絶対倒れちゃうんですよ、はい、なんで、まあ、倒れないように重心じゃない方に投げるパターンが僕は多いですね。ただそれでもまあ倒れちゃう場合もちろんあるんですけど、そうすると、まあ、がっつり倒れるというかは、まあ、角度的にまだ悪くない角度でハマってくれるんで、普通に今行ってもありますってよね。はい、ありますね。ですよね。持ちどころによっては、こういうところ、お菓子系のこういう箱は重心隔たってるのがありますね。物でも竹花できるんですね。なんかでもこっからがちょっと普通の竹花と違くて、あの右下の今賞味期限書いてあるところじゃないですか、はい、あそこの角を右の爪で捉えるんですよ。普通に手試しても正直ハマっちゃって動きなくなるんで、そこの角を狙ってこっちの左側を本体で押さえながらやるんですけど、うわ絶対重心側を下に落としてあげて、いやっす簡単っすね。いや簡単じゃないと思いますけどね。この状態でハマった時に、はい、ここを本体のエイトで押さえるんですよ、はい、押すとこっちが上がってきますよね、はい、でこっち側をアームで入れてあげるとこう落ちるっていう。なんでこうなっててもユニットで押さえるとこの箱が形が普通のフィギュアと違うんで、はい、押さえることで沈むんですよね、はい、でこっちが引き上げると落ちるっていう原理ですね。いやそれちょっとこれはまあ特に重心ってあんまり関係ないんで入ってる方向が、はい、なんでまあでちゃんと両アーム使って、まあ、どっちかとりあえず投げてあげようかなって。寄せすぎると倒れちゃうだけになるので、ちゃんと両アーム使って投げたいですね。いいっすね。でこれでもさっきと同じ、はい、あの形になって左が空いてるじゃないですか、はい、であの左の有楽って書いてある、はい、その上の頂点をユニットで押さえて右のアームで下角を捉えてあげるといけますよ。でも捉えられなくてもぶっちゃけそんなにリスクはないんで。マジでこれ覚えるとこの形楽になるんで、ぜひ皆さん覚えてください。あの難易度が比較的高いと言われている設定のユースです、はい、今19時17分ですね、はい、9時間ぐらいもしてますね。クレゲもうええんちゃうってこれがちょっと卒業試験みたいな感じですか、はいはい、お願いします。わかりました。ちょっと頑張らせていただきます。お箱を立たせるって、はい、しっかりと右に振りたいんですけど、安定はしては勝ちますけれども、ここからですね。早く手前を、軽い手前を振っていきたいですね。ちょっと攻めすぎ。え、いいと思います。左が頑張れば。逆にバー停止したことで左が光って。おー、いいっすね、いいっすね。いいっすね。いいっすね。でもう一回同じように、麦わら帽子ぐらいを奥井戸で狙いたいんで、だから横井戸は麦わら帽子ぐらいでして、そこに合わせれば。いいと思います。いい動きをしてくれると。あ、いいと思います、いいと思います。左に投げる。投げ出し。あ、今ので動きが思ったより来なかったなと思った時はもう少し左側に寄せると左に振るっていう動きができます。寄せすぎると倒れちゃうんで微調整大事なんですけど、いいんじゃないでしょうか。お願いお願い来たお願い来ましたね。いやめっちゃいい形です。これすごいわ。めっちゃいい形です。これずり上げていけますよね。方が安泰な気がします。でも、まあ、角上げでもな、若干を右爪に寄せることで手前を左側に引ってくるんですよ。で左爪が奥に送ってくるんですよ、はい、だからそのまま真っ直ぐずり上げるっていうよりかは若干右爪に寄せると今残ってる手前が左に振られて落ちます。大切ですね。で爪の真ん中が右爪の首になってるんです。頂点ぐらいこれで滑り止めがあっても使えるので、奥井戸はルフィのあの傷ぐらいでいいんじゃないですか。そうですね。これでいけるいける。あ、いいと思います。いいじゃないですか。いいじゃん。おー、ありがとうございます。次ですね。ゴムゴムのピストルですか。武田さんの得意の暗いゴムゴムのピストル。いいんですか。いけ、頼む。ピストル、ピストル。
気持ちいい。さすがです。めっちゃ気持ちよかったです。いや、いろんな設定ができてきて楽しいです。めっちゃありがとうございました。雨ばっかりですね。素敵な鳴らしの天に。おお、ただいまの時間は23時51分ですね。今日ずっとクレゲしてます。ありがたいことです。すぐに、ね、勉強させていただいたので、ね、頑張り取れていきたいと思いますけれども、ちょっとこれじゃ遅すぎますかね。お願いします。ちょいづかみ、お願いします。ありがとうございます。結構開くんで肘がもう、はい、もうちょんですよね。ちょんで R が変ですよね。前に当てるイメージです。もうちょっとです。よく完璧です。これ来たんじゃないですか。止まって、これ行きます。行きますお願いします。シュンとシュンと、ありがとうございます。シャケさんのおかげです。行けます。おー、ありがとうございます。気持ちいいっすね。ほらめっちゃいいの。来い、お前とも。ナイス、オッケーです。これめっちゃいいの。今日あんま撮ってないんですね、皆さん。いや、いろいろ教えていただいてたんですよ。いや、引く量でしょ、これは。あれ、千葉君ってあんまりいなかったのに、こんだけ撮ったんですか。撮りやすいですからね。持ってきな、すごいな、持ってきな、どここれ、鳴らしの店ですか。鳴らします。なんか前の週、なんか YouTuber がイベントしたから、こんなに安いですね。影響あるかもしれない。なんて言ったの。本当皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。またちょっと修行させてください。あ、ぜひ。よろしくお願いします。楽しかったです。いろんな台遊びに。今日取得した技とか知識をしっかり皆さんにお伝えできるように頑張りたいと思いますんで。はい。またよろしくお願いします。よろしくお願いします。また僕の方も教えてください。よろしくお願いします。教えてばかりで。もちゃさんからもたくさんのことを教わりました。犯罪とかマジで。犯罪とか本当に。もちゃね、唯一多分皆さんと並んでるかそれ以上の実力あるのはぬいぐるみすっかちで。いや、でもね、今日ぬいぐるみやられた。言わん方がよかった。